こんにちは、おうちスイーツのバミコです。ご視聴ありがとうございます。今回はバーミックスを使ってシフォンケーキをどんな風に作っているのか、ツッコミどころ満載の動画をシェアさせてください。今回のポイントは、アタッチメントはビーター一つで最後まで途中交換しなくてもということと、それから紙製のシフォン型を使ってみました。シフォンケーキ風っていうのを出したかったので、そしてですね、オーブントースターで焼いてみました。動画の最後の方に紙のシフォン型を外す分もありますので、最後までご覧いただければ嬉しいです。先に今からね、卵白を泡立ててメレンゲを作ります。最初にね、少しだけ砂糖を入れておきます。ちょっとだけベーキングパウダーを使わないので、ちょっとね、メレンゲ命なんかもうね、5つ分って言ったら 500cc のカップだったらもう結構ギリギリなんですけど、レシピではお砂糖の半量入れるってなってるんですけど、もうちょっとだけね。で、結構多いですね。もうこれぐらいでいいかな。とりあえずメレンゲ後で使うので、こうやってやっておきますね。で、これもうこのままでいいので、卵黄蜜です。砂糖の残り全部入れます。ブインブインもったりするのでこのまま混ぜちゃいます。ビーターのままです。でこのままブンブンやって、でこのまま混ぜていきます。バーミックス専用のあるので、それを使えばいいんですけど、私それちょっと持ってないので、まっすぐにしないとブンブン飛び散りますから気をつけてください。粉をふるいながら入れます。本当は3回ぐらい振るといいみたいなんです。いつも1回しか振ってないです。バーって振るといいらしいですよ。紙かなんか広げて、紙かクロスかなんかを広げて、こう力強くバーって振るといいみたいですよ。バニラビーンズちょっとだけ入れます。ちょっと香りを出しますね。でこういう縁周りについたのとかはこう落としといてください。力強くきれいに混ざるので安心ですね。でちょっとこれもね落としときましょう。ちょっと上についたりとかするのがね、やっぱり気になりますよね。って言いながらめっちゃついてるけど洗い物少なくていいのですごい便利だと私は思ってるんですけど、はい、もうこれでバーミックスは終わりです。はい、で、ここでさっき泡立てておいたメレンゲですね。めっちゃふわふわにできてますけど、3分の1ぐらい入れます。でここはもうしっかりと混ぜていくらしいんですけど、つぶつぶがなくなるまでしっかりと混ぜるらしいです。でなじませるっていうことらしいんですけれども、知らんけどっていう話です。私お菓子教室に通ったことがないのでごめんなさい。残りまたね入れます。これからはちょっと最初になじましてるので、本当にさっくりと混ぜていきます。泡を潰さないように混ぜるそうです適当やな適当やな適当ですけどごめんなさい。できますから大丈夫です。大丈夫ですじゃあもう残りね全部入れてます。はい、でこの時にもうねオーブントースターで焼くので、ちょっと厚め200度ぐらいに予熱かけておきます。はい、で最後のメレンゲをまたさっくりと混ぜていきます。うまくできるかな。
上がね焦げるんですよね。やっぱりパワーがオーブンとは違ってパワーがあんまりないので、一応温度設定のメモリはあるんですけれども、なんかねやっぱり違いますよね。構造的に違うし、私が使ってるのってあんまりそんな上等じゃないので、ひょっとしたら皆さんがお使いの分はパワーもあってオーブンと遜色ないのかもしれないんですけど、問題は高さなんですね。熱源までの絶対型の真ん中の筒のところよりも、1センチぐらいはないと燃えるみたいなので、やっぱり機械にも良くないと思うので、ぜひ高さをご覧になってから型の高さを見てみてください。膨れると盛り上がってくるので、絶対たくさん入れたらダメだなって。この量でも多分2個分、この方2個分の予定で作ったんですけども、多分多いと溢れると思うので、ココットにも入れようかなっていうふうに思います。結構シャバシャバなんですよね。で、置き方が抜けるようにでトントンと落とします。はい、そしてですね、竹串でも何でもお箸でもいいんですけど、なんか真ん中こうそれをまじないをするといいそうです。よくわかんないんですけど知らんけどこうするといいそうです。今200度で予熱をかけてるんですけど、ちょっとね心配なのでブラックオイルですね。でくっつけると真ん中が焼けないので、離してこのブラックオイルですね、傘上がどうしても焦げるので、傘をかぶせる。オーブントースターから出して、瓶に逆さまにしていたものなんですけど、ちょっとアルミホイルがずれてて、ちょっと焦げてますね。でもこんな感じでまあまあいい感じかなと思います。熱源に当たって燃えたら怖いので、少なめに生地を流したのでこんな感じで収まってます。で、ここに切り取り線があって、で、これを切り取ってこういう蓋がついてるセットなので、これちょっとあれですけど、こうやってどなたかに差し上げる時とかはラッピングして持って行って差し上げるといいかなというふうには思うんですけれども、これ取る時なんですけれども、切り取り線が入ってるんですね。でこの切り取り線からピチピチって切っていくといいんですけど、先に真ん中をちょっと外しておきますね。外していって、でそれから切り取り線をごとにこうやって切れるようになってます。で、こういうところずっと上げていって、で切り取り線があるものもありますし、切り取り線の入り方がいろいろだったりとかするみたいなので、こうやって取っていくといいかなというふうに思います。そーっと真ん中、まあまあね、黒いブラックホイルを使ったので結構そこ綺麗に焼けてますね。こんな感じで綺麗に焼けてます。ちょっとここ焦げたのがね、残念なんですけれども、こんな感じで、ちなみにこのココってちょっと手前に入れて焼いたんですけど、やっぱりちょっとここ上焦げてるんですね。やっぱりちょっと何かかぶせる方がいいかなと思います。でココットはやっぱり取りづらかったので、シフォンナイフでこう周りを、で本来だったらもう少し上まで出てくるので、ココットのが収まるんですけど、いかがでしょうか。こんな感じ、綺麗にできてますね。よかった。
最後までご視聴ありがとうございました。また何か作ってみます。また見に来てくださいね。